シジミ真水に浸して半日置く。ザルにあける。鍋に水を注いで昆布を入れて1時間したら火にかける。沸騰間際昆布を取り出す。赤味噌溶き入れる。しじみを入れて口が開くまで煮る。盛り付け。しみる、最高。でもちょっと待って。味噌汁を干し、よく冷やしながらアンチする。上澄みだけをすくい取る。身を器に上澄みを注ぐ。この美味しさはシジミにしか表現できない。最高。